もうちゃんと顔洗ってすごい寝癖だったけ昨日お風呂入って今日かお風呂入ってあれしたんですよ、乾かさずに寝ちゃったんですよ。ふざけ、もうこんにちはの時間よ。ラジオ頑張った。ツイッター見たよ。罰ゲームじゃないっけ。ハロウィンコスプレじゃん。楽しい。ああいうジャンルのハロウィンコスプレもあるなと。昨日は遅いのも入ってたけど眠た、昨日は眠くなかったけど、あ、今日の朝は眠くなかったけど、いつもこの時間もぐーたら眠たいんだよね。でもショールーム今眠くないの？いつもより全然眠くない。も楽しかったよ。え、てか今日がハロウィン、明日だよね。明日よね。やば、今日ハロウィンイブか。ハロウィンイブ。オアシスきっと賑やかだよ。え、そうなん？あ、そういうところなん？なるほどね。でも昨日稽古場までの行き道で、なんか、スライリーじゃない、マジで。え、あれなんて言うんだっけ？いや、忘れたわ。なんだったっけ？スライムじゃなくて、ディズニーのキャラクターの青い。サリーみたいな、サリーっておる。サリーが歩いてきてびっくりしたけど、子供もチビサリーも歩いてきて、なんかマイクも歩いてきて、いろいろ昨日はパレードみたいなの見ました。ハロウィンパレード。なかなか見れない。稽古は夕方、いや、お昼、もう12時半、1時からです。やばい、ギリギリまで寝た。ギリギリまで入っちゃった。あ、今日も前髪が。まあ、いっか。今日も稽古です。稽古は役が外羽なので、いつも外羽していて、稽古ファイト頑張ろう。え、待って、今日30日、やば、10月終わるの？ねえ、どうしよう。まあ早く終わってほしい気もする。カンチーン。
もうすぐ誕生日、来月だけど、来月の今頃にはもう誕生日終わってる。誕生日付きってなんかあれだね、多分なんかもう11月結構なんかあっという間に過ぎそうで、もうなんか気合い入れんと置いてかれる。楽しみ。ちょっと待って、準備しよう。お昼ご飯食べよう。お昼ご飯ってか朝のスープ。朝だからスープ。見せんとおばあさんにしまう。いますよ。いますよ。ねえ、ティファールって水沸くの早すぎない？え？準備できました。水の量によるか。いただきまーす。昨日はリンゴ切ってたので。リンゴをさ、レモンの水、レモン水につけたら、リンゴレモン水につけたらなんか あれらしい、酸化を防げていいらしいんだけど、いいらしいんだけど、なんかつけすぎてなんか逆に茶色くなった昨日、あの片方の方がね。うん、なんか長時間つけすぎたら茶色くなって、え？レモン入れたよね。ただの水じゃなかったはず。ただの水ただの水じゃなかったはず。じゃなかった。意外に時間がないのか。
うん、塩水につけるのもね、え、だって酸化してないもん、ほらレモン水につけて白いでしょ、なんか怒ってない、わあめっちゃリンゴの美味しそうな匂いがした、なんかレモン水もいいらしいよ、美味しい、早めの昼食、もう、え、朝ごはん、気持ちは朝ごはん、うん、塩水味変わっちゃう、ブランチね、ブランチ、ブランチ、いやブランチって言葉がさ最近できたもんだと思ってて、え、違うよね、うん、ずっとあるよね、ブランチって言葉が。解放、解放。結構前からあるらしい。みんな、え、今日日曜日よね。おやすみ。外国ではずっと一緒に使っとったのか、めっちゃのんびりしてる、いいね、ご飯は、食べた、そっか今日ハロウィン公演か、ユミコがさなんか朝あのインスタのストーリー投稿してたから朝早って送ってなんか連絡あのしたんですよ、ゆみこと今日マイカー公演、え、マイカー公演よね、本当に出なかった、14時から？研究生公演、研究生会いたいな、全然会ってないな、おいしい、今日も一日長いよ、おいしい、今日も一日長いよ、袖が濡れとる、来月公演で、あ、来月公演出るよ、私。マイカー公演？これからいっぱい公演出たいよ。今全然踊ってないもん、踊ってない感じするもん、踊ってないよね、はいよ。
いや私踊りそうじゃ、でもちゃんと公演出る前に練習する、自主練入れてもらう絶対に。12時から今何時？今何時？もうそんな時間なの？まだ大丈夫だけど。早いね。え、なんかさ、日曜日のこの時間まで寝てたんだよ。なんかちょっともったいない感じするわ。でも起きたくもないけど、起きて何するってこともないけど、別に。おいしい。昼間にとったら思っちゃう。分かる？なんて美味しいんだ。いや、モーニングまだ食べに行ってないな。午前中ゆっくりできるのがいい。そう、夜まで稽古があるんですよね。私逆の方が好きです。なんかこの夜の方が早く終わってほしい。朝は早くてもいいけど、これ朝方？前髪の長さ今ぐらいがベスト。いや、ちょっと今前髪長くて、ほらふわふわしてる。なんかこれが犬みたいって言われるんですよね。スープ飲みました。ごちそうさまでした。え、それな、名古屋おる間にあかりさんとモーニング行きたいってずっと言ってるけど、なんかちょっと稽古も佳境に近づいてきて、あかりさんも難しいし、お前なんかいつか分からんけどテレビ開いたらあかりんさん出てきた。 なんか名古屋のテレビ。すごい。ではデザートを食す。え、あかりんさんあさってでアイドルが終わりって言ってた。なんかアイドルが終わるギリギリの気持ちってどんな感じなんだろう。こんにちは。わ。全然シャリシャリじゃないんだけど。須田さん、あ、そう、須田さんの方のあかりんさん。え、なんか、え、あげよっか。もうこれあげよっか。いや、もうそれレベルで、なんでだろう。うん、え、音いい？え、美味しそう。なんかシャリシャリシュワシ、うん。
まあ、甘いのは甘いよ。あ、そういう品種のやつかって思う。多分そうやわ。シュワシュワする。シュワシュワしないかと。シュワシュワする。うん。リンゴの元気がない。ほらー。ちょっと。リンゴは何が好き？え、リンゴって種類がある。あるか。なんかめっちゃ高いやつあるよね。富士。いっぱいあるか。え？何がおすすめ？なんかそれぞれなんか特徴が欲しい。ジョナゴールドは高い？一口がでかいの？うん。王林って子？安くて美味しいのがいい。リンゴの劇的な違いがあるのかな。王林、富士、富士、富士ではないか。リンゴ皮の皮も食べるよ。皮の近くが一番美味しい。硬いのがいい。多分これ柔らかい、めっちゃ。あ、蜜が入っとったり。こんにちは。リンゴほんまにでも美味しくなってきた。なんか下に連れて、下行くにつれてめっちゃシャキシャキしてきた。なんで？あ、多分ね、これね、富士。富士だったかな。こんにちは。こんにちは。あ、空気に触れてなかった。うん、確かにそれあるかも。せっかくパックして入れとったのに。パックって密閉じゃないの？必ず蓋を外して。なんか最近電子レンジってすごいじゃないですか。そう、仕組みを知らなくて
電気で温めるみたいなことよね。昔からさ、アルミホイルと卵入れたらダメよみたいな。電磁波？電磁波？え、ダメよね、アルミホイル入れたら。こんにちは。ねえ、なんでなんだろうね。アルミは発火するんじゃろう。なんでなんじゃろうね。この後会える。卵チンするの、え、なんかさ、ちょっとダメなものリストが欲しい。え、私あの電子レンジで焦がしたことあるよ。なんかをね、なんか電子レンジは絶対安全みたいな思っとったけどさ、何がんどん生卵、ももと仲良し。大きいリンゴ、せっかくちっかく切ったのに。卵は爆発する。じゃあ卵せんわ。え、ももたん来た。こんにちは、ママ。ごめん、みんな電子レンジの話で盛り上がってるところ。同じ舞台で共演するももです。なんかあんまり変わらないから、え、なんかこういう時にめっちゃ思うよ。なんかアイドルとかしとる時に、お、かわいい、また後でやって、ももの方がかわいいよ、かわいい、リンゴの最後の一口がもう毎回大きくなる。例えば舞台で先に舞台で会うとするやん。そしてなんかその後にアイドル姿を見たらどう思うんじゃるってか思うんですよ。
まあこのままなんだけどね。なんかいつまでも、いつまでもじゃない、なんかずっとその舞台で毎日一緒におるけさ、そうキャラ編じゃない、キャラ編じゃないけど、あこんな感じなんやみたいな感じになるとか時とかあるじゃん。まだ出会ってないけど、え、でもラング、新たな魅力をね、やばい、もう9分やばい、よし洗います、ごちそうさま、ごちそうさまでした。わあ、昨日の小麦粉のここに移動しました。え、めっちゃ怖い、これこぼれそうで、大丈夫？やばい、意外に時間がないことに気づいた。私ですよ、顔写すからバンしないでくださいね。いや、水がもったいない。生活変わりますか？水がもったいないけど、小麦がすごい。え、小麦粉ってさ、え、私昨日顔面に小麦粉をめちゃくちゃつけて、あの月のコスプレやったんですよっていう前置きをしておいた上で、すごい洗い物ためんよ、なかなかためんかな。まだ売れてない、ここはダイユですが、私は違う、私はコウメダイユさんの個数じゃないですか。はい、では歯磨きをします。ということを覚えたので絶対に落とさない、ここに置きます。顔を洗いました、ちゃんと。もう朝か一番に顔洗って洗顔して、洗顔しました。そう、
かり洗いましょうね。家に私がおったらこんな感じよ。ドタバタしてる？教育番組じゃないわ。部屋がお母さんじゃないよ。え、最低でも5分早く。やばいね、これは長いね。もう日がないです。あ、うん、磨きながら話せん。歯磨き粉が落ちた。うん、よし、今日も歯を磨いたし、みんなお収納しそうになったし、こんな感じで準備が万端です。今日も頑張らなきゃ。装着するよ。ねえ、おかしい。ねえ、画角がおかしくなった。歯磨き偉いですか？わあ、リンゴをさ食べちゃったよ。だから切らなきゃ。また今何分？リンゴ切れる時間ないよね。え、すごいバランス感覚で立ってる。ファイトです。頑張るよ。頑張ってくるよ。携帯。17分？17分。頑張ろう今日。え、ちょっともうそろそろほんま準備せんといて。行ってくる。間に合うよ。いや、リンゴ切るのもまだ間に合うぐらい。
今日から衣装を着るそうです。頑張ります。 M ステディッシュ2万で売りません。売りませんから。元気にいってらっしゃい。行ってくる。頑張る頑張るよ。夜配信もやるよ。多分やると思う。やるよ。帰ってくるけ。はい。ではちょっとランキングを読みますね。今リンゴにハマっとるね、食べ物。果物。13位、今もスチューデンツロスさん。12位、ま。マピーさん。11位、エリックさん。10位、黒蜜きなこさん。9位、ラームさん。8位、ハンシタンさん。ハンジタンさん。ハンシタンさん。7位、タクドさん。6位、モヤ太郎さん。5位、タツミさん。4位、渡辺さん。3位、コウマさん。2位、スエンさん。1位は、ノッシーさんです。ありがとうございます。今日も元気に頑張ってきます。じゃあ、行ってくるね。バイバーイ。バイビー。